うわ、大きいか。カップルパイ。まだか、12月だもんな、そういうイベント。そうですか。
女性の花か。冬。ここから入るんだね。ブラモン的。古いっていうのか。綺麗だ。これもらっちゃったな。これ一番綺麗なんだね。
敷いて、いい感じだった。これを敷いて、10から19から敷いて、
時計の最近。思いのまま。まだ梅は咲いてないんだよね。梅は一番上の方にちょっとだけ咲いてますよ。あ、そう。はい。見てこよう。はい。そうですね。どっかでレーダーにちょっと
すいません、上の方に梅が咲いてるって咲いてますどっか。うん、ちょこっと。その道をね、うんまあ、この道道があるでしょ、うんその突き当たり。これ突き当たり？だから、その、今、あ、それ行ってまた道があるでしょ、その突き当たりってこと。あの辺り。そうそう、その、ちょっと斜めになったとこから。こっち借りたもんやね。そうそうそう。気がつかなかった。どこ？どこ？結構さ、パキしてるな。なんかいい。いや、梅じゃねえよな。ボケだよな。どこにね、咲いてるってね。咲いてんのわかんねえ。ここか？咲いてないよ。ボケだよな、これ。どこに咲いてる？
娘だ。なんで